日本関東地方神奈川県横浜市磯国、新中原町、新中原町は、横浜市磯国の町名。定番を持たない、単独町名である。住居表示未実施。2021年7月31日現在、の人口は0人である。1959年2月から1963年10月に、かけて、根岸湾を埋め立て。 1964年3月24日に、南隣の新杉田町と共に新設された。町名は、中原町の海側にあることから名付けられた。同様に、山側の地名に皿を冠した町名は、新磯子町、新森町、新杉田町がある。町の西側を、国道357号、首都高速湾岸線が通り、町境近くを JR 根岸線が通る。 北側の新森町との境を大岡川分水路が流れ、川沿いは桜並木となっている。ほぼ全域を IHI の横浜工場で占められている。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。いそご駅と新杉田駅の間の JR 根岸線に接し、両駅から 1km 程度の距離である。 路線バスは、朝夕に、潮見台、陽光台と IHI 工場前の造船所前停留所前を結ぶ、主として通勤者を対象とした、横浜市営バス63系統が走る。磯子車庫前と下水処理場前を結ぶ横浜市営バス85系統が、国道357号を通るが、町内に、道路線の停留所はない。 町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。